日本からの旅行者も対象、そのような記事になります。これから日本人もタイに行く際には、こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。タイがだんだん入国制限緩和に向かって動き出しますよね。そのことに関してタイでどんどん大きなニュースが報じられ始めましたので、そちらについて今日はお話しさせていただきます。まずは1つ目、最近一気に話題になって様々な使命を賑わしているプーケットが開放されるという話題。そして2つ目は、タイに入国する際に4月から入国制限が緩和される、その国のリストがとうとう発表されました。そちらについてお伝えさせていただきます。そして3つ目は、最近バンコクでクラスターが発生してちょっと心配なところもありますが、現在のタイのコロナの状況、そちらについてお伝えさせていただきます。今回も2021年のタイへの渡航、どういう風になっていくか、そういったことについても期待の持てる話題がいろいろとありますので、そしてもう実現が決定していることもありますので、そういったことをお伝えさせていただきますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか、海外への出入国情報とか世界の最新情報をお伝えさせていただいています。どんどん移り変わりゆく海外渡航事情、2021年、2022年の海外渡航へ向けて最新情報をお届けしておりますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それでは早速見ていきましょう。最近どんどん話題になっているプーケットの話題からお伝えしたいと思います。まずはこちら、タイランドハイパーリンクスからになります。プーケットの旅行者受け入れ承認。7月1日以降はワクチン接種済みで隔離なし、そういったタイトルの記事になります。タイの政府観光庁は、新型コロナウイルスワクチンを接種済みで陰性であると判定されれば、プーケットなどを訪れる旅行者の隔離期間を7日間に短縮する、そのように発表したということなんですね。また、それだけではなく、7月1日以降は、プーケットを訪れる旅行者は、コロナウイルスワクチンを接種し、陰性であることを条件に隔離が免除になると、そのように話しているということなんですね。ただ、このプーケットを開放するためには、7月1日までにプーケットに住んでいる人たちの 70% の人がワクチンを接種して集団免疫を作らなければならない、そのようにも話しているということです。また、第4四半期10月から12月には、クラビーやパンガー、サムイ、パタヤ、チェンマイでも隔離がなしで旅行者を受け入れる、そのような予定で動いているということです。それではこのことに関して他の記事も見ていきましょう。こちらバンコク州法になります。観光スポーツ省はこのように話しています。7月1日にはワクチンを2回接種したプーケット来訪者は隔離が不要になるだろう。また、プーケットで1週間過ごした後、症状がなく検査でも陰性であれば、プーケットからタイ国内の他の場所を訪れることも可能になるだろう。そのように話しているということです。それではもう一つ記事を見ていきたいと思います。こちらはアジアトラベルノートからになります。タイ政府は今年の10月から隔離なしでの外国人観光客の受け入れを目指すことを閣議決定していますが、それに先立ち南部リゾート地のプーケットではワクチン接種を完了した旅行者を対象に7月からプーケット内での受け入れを開始することを発表しています。この計画はプーケットサンドボックスと名付けられてまして、3月26日に行われました政府の新型コロナ経済状況管理センター会議においてこの案が承認をされました。海外からの入国者に関しましては、ワクチン接種証明書、ワクチンパスポートの提示が必須で、プーケット到着時の PCR 検査で陰性が証明されれば、そのまま隔離なしでプーケット島内を自由に移動観光できるようになります。この計画の実施の詳細については、来月改めて発表するということでございます。実際このチャンネルでも前回の動画でこのプーケットのサンドボックス計画についてお話をさせていただいたんですが、その時私が説明しましたのは、プーケットと契約を結んだそういった地域とか国のみがプーケットに7月1日からワクチン接種証明書があることを前提に隔離なしでプーケットに入ることができる、そのように話をさせていただいたんですが、今回のこの3記事を見ると3記事ともどうも書き方が契約を結んだ国だけではなく、全ての人たちがワクチンを接種した人たちはプーケットに入れるというような、そういったニュアンスを受けるような文章になっているかと思います。ここのところ詳細は定かではないんですが、全ての人がワクチン接種済みであればプーケットに隔離なしで入れるようになるのか、それとも契約をした地域とか国の人たちのみが入れるようになるのか、そこのところに関しましてはこのチャンネルでも分かりましたらまたお伝えさせていただきたいと思います。また7月1日にプーケットが開放された場合に
日本からプーケットに行くとなるとどのような手段で行けるのか、直行便で行かなければならないのか、それともバンコクのスワンナプーム空港を経由して行っても大丈夫なのか、そういうようなところが問題になってくると思います。そのことに関してはまだ発表はないんですが、どういう風になるのか考える上で参考になる情報、そういったものもお伝えしたいと思っております。今回お伝えしたいと思っていたんですが、ビッグニュースが入ってきましたので、そのビッグニュースを優先させていただきまして、次回にまたその情報についてしっかりとお伝えさせていただきたいと思います。あともう一つ、前回の動画でエリア検疫というものをお伝えさせていただいたと思います。そのエリア検疫の対象となる地域はこちらに表示させていただきますが、この地域に関しましては4月以降タイに入国した際、隔離期間中もホテルの部屋の中でずっと個室に閉じこもっていなければならないというわけではなく、ジムを使えたりとか少し自由度が出てくるんですね。このことに関しましてタイに入国した後にどうやったらその場所まで行くことができるのか、東京にあるタイ大使館に連絡をしてみました。そうしますとこのような回答をいただきました。パタヤの場合なんですが、まず日本からのフライトでバンコクのスワンナプーム空港に到着します。そうするとスワンナプーム空港からパタヤのホテルまで行くための特別便のバスが出ているということです。そしてそのバスに乗ってパタヤまで行くことができるということです。パタヤでエリア検疫が始まるのは4月からになりますので、4月からそのバスが運行する予定だと、そのような回答をいただきました。また他チェンマイとかそういったところに行く場合なんですが、どうしたらいいんですかというような話をしたんですが、チェンマイなどに関しましてはまだ計画が決まっていませんというような話でした。こちらに関しましても計画が決まってどのように行くか、そういった情報が入りましたらお伝えさせていただきます。それでは次の話題になります。こちらの動画でもお伝えしていたんですが、タイ入国時に2週間の隔離が必要になるんですが、これが2週間ではなく10日間になる、そのような案があったんですが、それがとうとう確定しました。10日間になることを決定でございます。そのことについてお伝えさせていただきます。こちらはまずナショナルタイランドの記事から見ていきたいと思います。タイ保健当局は外国人の到着に対する新しい10日間の隔離検疫期間であるという措置から除外された10カ国のリストを発表しました。要するにこれからタイに入国する際の隔離期間が2週間ではなく10日間になるわけなんですが、その10日間に適用されない2週間のままであるというような、そういった国が10カ国あるということなんですが、そのリストが発表されたということです。その10カ国というのが南アフリカ共和国、ジンバブエ、モザンビーク、ボツワナ、ザンビア、ケニア、ルワンダ、カメルーン、コンゴ民主共和国、ガーナ、こちらからの旅行者は隔離期間が短くならずに従来通り2週間の隔離期間が必要だということでございます。それではもう一つ記事を見ていきたいと思います。こちらはアジアトラベルノートからになります。タイ4月1日より隔離期間を10日間に短縮。日本からの旅行者も対象、そのような記事になります。これから日本人もタイに行く際には2週間の隔離期間ではなく10日間に短縮されます。ただタイでは入国日を0日目としてカウントをするため、実際の隔離期間は11泊12日となります。またこの隔離期間が短くなる国に関してなんですが、タイの保健省では各国の感染状況に応じてリストの見直しを2週間ごとに行っていくということです。ですので日本も感染者が増えていってしまうと10日間の隔離検疫ではなく、やはり2週間ということで戻ってしまう可能性もあると思いますので、ぜひ日本はやはり新規感染者が今ちょっと増えてきているような状態なんですが、なるべく少ない状況に保っていってほしいなと思います。とうとうタイ開国に向けて隔離期間が短縮ということが正式決定されまして、4月1日からはこのようにタイ開国に向けたそのような計画が実際に始動をし始めて、タイへの旅行者にも適用されていきます。このまま何事もなくコロナの新規感染者が世界的に減っていって、そしてワクチンが効果を示している中でタイへの開国がどんどん進んでいくこと、そういったことを願っています。またタイが開国すると他の国も追随するような国がだんだん出てくると思いますので、世界が開国に向かう、そういうような世の中に少しずつでもこの2021年に近づいていき、2022年2023年どんどんとまた海外に行けるような、そういった時代に戻ってくれればなと思います。あと1点だけ注意点なんですが、この情報は正式に発表されたものではあるんですが、日本のタイ大使館では発表はまだされていない状況です。
近いうちに発表はあると思うんですが、それまでは日本のタイ大使館ではタイ入国時の隔離期間はまだ2週間というような情報になっておりますので、タイに行こうと思われている方は入国許可証の申請ですとか、またタイ入国時に隔離するためのホテルの予約、そこのところは気をつけていただければと思います。近いうちに隔離期間は10日間になりましたというようなそういった情報が出ると思いますので、お急ぎでなければそういった情報が出てからタイに行くための手続きをした方がスムーズかもしれません。それでは最近バンコクでクラスターが発生してしまったわけなんですが、現在タイでのコロナの新規感染者の状況はどうなっているのか、そちらを見ていきたいと思います。3月27日のバンコクポストからお伝えさせていただきます。3月27日、タイでは80件の新規感染者が発見されました。このうち73件がタイ国内で発見され、7件が海外から入ってきた人から発見されたということです。またこのうちバンコクでは52件が発見されたということです。そして12月の末にクラスターが発生したサムットサコンでは15件の新規感染者だったということです。ということですので、バンコクとサムットサコンの数字を足すと67になります。タイ国内では73件ということですので、残りバンコクとサムットサコン以外では6件だけが見つかっているというような状況のようでございます。気になるのはバンコクの数値が少し高いというところなんですが、このまま増えることなくだんだんと少なくなっていってくれればいいなと思います。いかがでしたでしょうか。今回は様々なタイへの入国に関しての規制緩和の情報をお伝えさせていただきました。とうとう4月の1日からタイが開国へ向けてのそういった計画が実施をされ始めます。これまではもちろん特別観光ビザですとか観光ビザやノービザとかそういったことは認められてきたわけなんですが、このタイへの入国に関してのノービザが認められたのが昨年の12月の末、それからタイ国内での新規感染者が増え出してしまい、タイへの入国規制の緩和、それが全く動かない状態であったんですが、とうとう4月の1日からまた動きを再開し始めました。しかも今回の動きは急速に動いていきそうな、そういうようなことを予感させるような、そういったプランがどんどん打ち出されている、そういうような状況でもあります。このまま引き続きだんだんと世界が開国へと向かっていってくれればいいなと思います。このチャンネルではそういったことに期待をしつつ、海外渡航に向けて世界の最新情報、海外渡航情報をお届けしていきます。海外と日本がまたどんどんと行き来ができるような、そういった世の中にまたなっていくことを願い、これからも頑張って YouTube 動画投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。そしていつもいいねやコメントをいただきましてありがとうございます。今回も動画をご視聴いただきましてありがとうございました。